いやチーフはい。何個うずら取ってんすか。いやかけたらダメ、かけないで、うずら一人一個に決まってるじゃないですか。うずら取り放題じゃないの。そういう決まりじゃないですか。あ、そうなの。いやまだ取ろうとしてる取れてないけどうずら1個。うずら1個って決まりじゃないですか。もうそんな決まりあった。2個取ったらダメなんですよ。2個食べたらダメなんですよ。そうなの。いや隠して取るバレた。あざが細かいしかも結構うまくいってたしバレたか。いや熱い。マジうまい。あらどんだけ好きなんですか。ガーリックハラソンガリハラ餃子ニュータイプ 30% 増量。君は美味しく食べることができるか。